ということで、今日はお休みですね。お休みということで、三内に来てます。三内、今日はこちら。美術館ですね。たまに来るんですよ、美術館。風がでも冷たいわ。ここでも今こうやって見たら、よく見たらすごいな、ここ。そうですよ、美術館。入り口1が開くことはめったにないという。広いな。ここまでかな。はい、おはようございます、白熊です。今日は五所川原に来てますね。ちょっとね、ランチ食べに来てたんですけども、これからいつもの温泉に行きます。岩木さんですね、久々のまたお休みいただいてきてますね。いや、ここいい道路、本当にいいとこ見つけたって感じ。たまにね、知らないところ走るのも全然いいですよね。菜の花畑見つけちゃったし、すげー。あそこももう本当にね、気持ちよく過ごせる場所、コペンだとオープンだからね。今ちなみにエアコン入ってます、暑。まずね、コペンのちょっとお話だけね、いっぱいねカスタムしといて言うのもなんですけど、基本コペンノーマルで十分楽しめます。ね、あの質問にね、エアロつけないんですかっていう話があったんですけどもね、私エアロはね最後の最後かな。まだ他にやりたいこともこの車あるんで、
まだ強化クラッチだとかその辺ねこう先に詰めていきたいんで、その最後の最後にエアロはつけようと思ってます。基本ね、私エアロの効果発揮できるほどの走りをするかっていうとなかなかないんで、まあスタイルとしてはね、こうウイングとかちょっと欲しいんですけど、リアウイングとか欲しいんですけど、まあでもね、今はまだそれ以前にちょっとやりたいことが先にあるっていうことですね。しないわけではないですけど、当分先かなという話です。はい、あとね、コペンのね、そのカスタムノーマルで十分っていう話なんですけど、もしね、しばらく買った当初はあの標準の要はダイハツ純正の LSD がついてたんですよ。うん、だから純正の LSD がついてて、で、その他ストラットタワーバーしか補強とかカスタムはしてなかったんですね。あと全然してないんですよ。それでしばらくずっとこれで走ってたんですよ。それから少しずつこう自分の体に合わせたドライビングポジションを作れるような環境を作っていったっていうのはまず最初の方針だったんですね。シフトレバーにしろ、ハンドルにしろ、それからリアの補強にしろ、うん、まず自分が運転しやすい状況状態を作ったっていうのが、あのカスタムしていったっていうのがあります。でもね、その前にね、だからほとんどねカスタムしてないんですよ。それでずっと乗ってたんで、初期の頃は、うん、だからあの思えば、あの普通にこうやって楽しむ分だけだったら全然ノーマルでもう全然十分です。パワーにしろ、足回りにしろ、もう全然いいと思いますね。特に CVT の場合、オートマ AT の場合は本当にあまりいじらなくてもいいのかなっていう気は少ししてます。なんかそっちに合わせてね作ってあるような気はすごくするんですよ。マニュアルよりもそっちにこうね、なんとなくこう全体的に合わせて設計されてるのかなっていうのがね、乗っててすごくわかるんで、うん、なのでコペンね、気安くオープンを楽しめるっていうのは多分一番のコンセプトなん でそれにドライビングが楽しめる、運転が楽しめるっていうのが来てるんだと思うんですよ。次にね来てるんだと思うんで、まず最初にね、このオープンして、どこでもオープンで楽しく走れるっていうのはもうノーマルでもう全然大丈夫ですね。カスタムしなくても全然いいかなっていう気はすごくしてます、本当に。うん、いろいろねカスタムしまくってるわけですけど、ほとんどノーマルの状態を忘れてますけどね一回ノーマル乗せてくれって思ってるんですけど、どうだったかなとか思い出したくて、この間ねディーラーさんに相談したらね、今試乗車ないんだそうで、私が行ってるディーラーさんにはですね、なんか他のお店にあるらしいんですけど、私が行ってるディーラーさんには試乗車がね、前はあったんですよ。私が買った時はですねあったんですよ、ちゃんと。2台くらいあったのかな、2階の2もんな、1台ずつ違うの乗りましたね。最初コペンローブ、次コペンのセロ乗りましたんで、ね、お前さんお疲れ様です、ね、乗ったんで、あったんですけど、ある年から全然なくなっちゃったんですよ。で、ノーマル乗れなくて、ノーマルって実際どんな感じなのかなってなかなか思い出せないんですよね。それでも最初の頃あまり困った記憶は本当ないんですよ。LSD も標準の LSD でやったし、まあ不満はちょっとずつ出てくるんですけども、標準の LSD とかでまあちょっとずつ出てくるんですけどね。これ道合ってるのかな、あーよかった、そうそう、不満はね最初それほどなかったんですけど、ちっちゃい不満がねちょこちょこ出てきてたんですね。例えばドライビングポジションだったり、シフトだったり、それからあとフットレストだったり、まあ私運転する環境にですね、それであと LSD だったり、してたんで、その辺かな一番こう。でそこからカスタムしてったので、エアロはもう全然やる予定が今とない
ていう、まあしたいのはこうあるんですけども、今のところはないですね。もうこれっていう、こういう風にしていきたいっていう、その前にやりたいことがまだあるんで、うんね、いやー気持ちいい。それでもこんな気持ちいい、最高っすよ。コペンロードですね、また新たなコペンロード。なんだこの気持ちよさ、本当に。気持ちよすぎでしょうね。何も言うこと、言葉が出ませんということで、今日はここまでです。ではでは。For sure, I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town.Beautiful stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine. And I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes.I feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive.Drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else.I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town.Nothing can break me, no, no, nothing can break me.